アブダクション。19歳だった1985年の初夏、私は比較的涼しい天気の夜、茅を取り付けずに家の西から数えて2番目の部屋で寝ていました。両親は1番目の部屋で寝ていました。この家には全部で5部屋が並んでおり、土壁でできていて、中央に大きなドアがありました。私の部屋には窓はなく、ベッドは木製で、部屋の南側の土壁にくっつけて置かれており、壁から落ちる土がベッドにかからないよう、接する部分には新聞が敷かれていました。部屋の北側には火鉢があり、その東側には鍋台と水桶が置かれていました。寝ていた時、頭は東に向け、足は西を向いていました。頭のすぐそばに柱があり、そこにはいろいろな雑貨がぶら下がっていました。私が寝ている部屋は、両親の寝室からわずか 1.5 メートルほどの距離で、エイリアンはこの 1.5 メートルの土壁を通り抜けて入ってきました。彼らは壁を直接通り抜けてきたので、ドアを開けたわけではありません。この時、土壁の土の独特な匂いが印象に残りました。当時の地面は舗装されておらず、土で固められていました。その夜、私が寝ている時、半分夢うつつの中で屋根の上を何かが旋回しているような気配を感じました。そして子供の頃に感じた彼らが来るという不思議な感覚がよみがえり、急に部屋全体が真っ赤に染まったように感じました。驚いて目を覚まし、ベッドの脇に立った瞬間、壁から光を帯びた赤い液体がにじみ出てきました。その液体は暗い赤色に青海色の光が混じり、たくさんの小さな光の点が眩しく輝いていました。その液体は徐々に部屋に浸透し、やがて人の形を取り始めました。それは無数の赤い小さな光る虫が集まって構成された人体のようで、動き回り踊っているように見えました。私は恐怖で震え、全身が硬直し、手足や喉もこわばり、脳も正常に動かなくなりました。その時、エイリアンたちは話さず、私の頭の中に突然標準的な男性の声が響いてきました。一緒に出て行きましょう、と。私はまだ冷静さを保っており、これが夢ではないことを確信していました。ぼんやりしていたところ、突然見えない力が私に襲いかかり、瞬時に私を支配しました。特に頭部に液体や砂が詰まったような強い重みが押し寄せ、意識がぼやけてきました。感覚が鈍くなり、体がふわふわと浮くようで、歩くのも不安定になり、恐怖も少しずつ和らぎました。彼らが壁を通り抜けるのを見たとき、壁は半透明になり、私もそれに続いて壁を抜けて外へ出ました。外に出て、自分が裸足でタンクトップとパンツだけというみすぼらしい姿であることに気がつきました。壁を通り抜けるとき、土壁の独特な土の匂いが強く印象に残りました。壁を抜ける感覚は、ひび割れや隙間を通るようなものではなく、壁の分子が均等に体を通り抜けていくような感覚でした。その際、体の各部位で無数の微細な砂粒が軽く擦れ合うような感覚があり、不思議と爽快感も感じられました。通り抜ける速度はゆっくりで、通常の歩く速度とほぼ同じでした。それ以降、私は何度も夢の中で壁を通り抜ける体験をするようになり、時には成功し、時には失敗することもありました。壁を通り抜けるのに失敗した時は、ぶつかった時の痛みがはっきりと感じられました。その度に私は、恐れずに、ためらわず、力を入れずに心を無にして、静かに通り抜ければよい、と自分に言い聞かせました。壁を通り抜ける際、かかとに木が刺さるような一瞬の痛みを感じましたが、外に出るとすぐにその痛みは消えました。そこには、2人の人影が見え、1人は壁に何かを照射していました。その光のような照射のために壁が半透明になったのではないかと私は推測しました。壁を通り抜ける人々と壁の外で何かを照射している人々は液体や固体のように自在に形を変えることができるようで、彼らの体は常にかすかに震えていました。彼らの動きや姿は非現実的で不規則に浮遊しているように見えたため、私は当時彼らが生身の人間ではなくロボットのような存在ではないかと推測しました。その後、実際に彼らがロボットであることが確認されました。
私は夜の暗闇の中で壁を抜けましたが、その場にはぼんやりとした光源があったように思います。そして壁の外でまた別の人物が見えました。その人物は実在の人間のようで、女性の姿をしていました。彼女に近づくと、少し怯えたように本能的に後ずさりし、私との間に一定の距離を保っていました。顔にはどこか引きつけられるような魅力があり、身長はおよそ1メートルほど、体型はスリムながらも豊満であり、地球人にはないバランスの造形をしていました。彼女の目は大きく、まぶたも厚みがあって、光沢のある額とともにやや膨らみがありました。頭部は小さめで、眉は短く薄く、中心によって高く位置しており、地球人とは異なる妖艶な美しさを感じさせました。さらに顎や鼻、口は全体的に小さく、上唇はわずかに反り返って M 字のような形をしていました。彼女の顔は短めで、12、13歳くらいの地球人の少女を思わせる幼さがありましたが、特徴がぼんやりとしていて、まるで風船に描かれた顔のようにも見えました。またウエストは驚くほど細く、体全体とのバランスが極端で、ほとんど手首と同じぐらいの細さに感じられました。彼女の下半身はヒップが比較的広く、豊かな丸みを帯びていました。足の間には膨らんだ部分があり、対照的に上半身や肩は非常に狭く、全体として独特なシルエットを成していました。髪は黒く、一部には雪のような青みがさしており、光沢がありました。その質感はまるで黒いゴムチューブのようで、感情の模様が見え、どこか昆虫の触覚を思わせる形状でした。髪は螺旋状に束ねられ、外側へと広がるように伸びていました。彼女の肌はとても滑らかで、淡いピンク色をしており、わずかに雪のような青みがさしていました。しかしこの青みは他の場面ではほとんど見られず、一時的なものだったのかもしれません。そのピンク色の肌は光を柔らかく拡散するようで、鏡面反射ではなく繊細で穏やかな質感を感じさせました。彼女全体の印象は美しく、どこか魅力的で、足や腕、体のラインが丸みを帯びており、ぬいぐるみを思わせるような造形でした。体の構造はコンパクトで、スポーティーな印象も感じられました。このような神秘的な存在たちは、一体何者なのか、夜中に私の家に現れ、何を探しているのか、恐怖と疑問が次々と頭をよぎり、私の心を締め付けていました。その時、突然不思議な雪のように白い強い光が空中から地面に向かって照射されました。それはまるで無数の銀色の粉が地面に厚く巻かれたかのように見えました。この光は非常に密集していて、通常の光と異なり、極めて高い密度を持っていました。照射時には光が一節ずつ前方へ伸び、消える時には一節ずつ後退していくように見えました。光が当たっている場所の物体や地面は鮮明に見えましたが、光が周囲に拡散していなかったため、光の当たっていない場所は完全に暗闇に包まれ、何も見えませんでした。一般的な強い光とは違い、通常の強光は拡散し、懐中電灯の光輪のように、その周囲もある程度は見えるものです。しかしこの密集した強光には光の柱が一切なく、光が木の枝に当たると、その部分だけがくっきりと見えるのです。このような状況は UFO 目撃者が語る冷たい光と呼ばれる現象に非常に似ていました。後に分かったことですが、この冷たい光は低出力の人工フィールドスキャンとともに発射されているものでした。人工フィールドスキャンは空間の操作を可能にし、空間内の光を曲げ、一節ずつ前進させることができるのです。この低出力の人工フィールドスキャンは空気中の塵を冷気状態にし、光が空気と相互作用しないため明るい光柱が現れません。しかし地面や木の枝には影響を及ぼさず、通常通りに反射するため光が当たった部分ははっきりと見えるのです。私は光が木の枝に照射されている方向を見上げ、そこに浮かぶ巨大な物体に気づきました。それはまるで2つの麦わら帽子が合わさったような形状で、音もなく暗い空中に浮かんでいました。高さは地上から数十メートルほどで、私の家からさほど遠くありません。その物体の底部ははっきりと見えませんが、
周囲の円形の輪郭は明瞭に確認できました。強烈な光はその底部から発せられており、さらに底部の周囲には異なる色の暗い光が点滅していました。円盤だと心の中で叫びました。私は UFO をテーマにした雑誌を見たことがあり、目の前の物体はその雑誌に載っていた典型的な円盤そのものでした。驚きとともにこれが宇宙人のものかもしれないと気づきました。どうすればいいのでしょうか。逃げるべきか、それとも助けを求めるべきか。考える間もなく体がふわりと軽くなったように感じましたが、それもほんの一瞬のことですぐに元に戻りました。気がつくと私は家の外ではなく全く見知らぬ場所に立っていました。そこは精巧な円環状の部屋で、見慣れた風景とはまるで違っていました。部屋は金属でできていて、継ぎ目や組み立ての痕跡が一切見当たらず、完璧な一体構造になっていました。室内には柔らかな光が満ちていましたが、光源は見当たらず、壁全体から均一に放たれているようでした。部屋の中は金属の光沢が美しくきらめき、非常に精密で洗練されたデザインでした。インテリアはほとんどなく、シンプルで清潔感がありました。窓やドアも見当たらず、中央には大きな柱が立っていて、天井までまっすぐ伸びていました。柱は直径が3メートル、高さは5、6メートルほどあり、基部には直径40センチ、高さ40センチほどの段が突き出していました。その柱を囲むように円形の空間があり、そこには数人の人々が集まっていました。円形の空間は直径が数十メートルもあり、広々としていました。記憶は曖昧ですが、私と数人の彼らは円盤の底部中央から引力に吸い寄せられるようにして中へ入ってきたように感じます。金属の壁沿いには立体的な映像が点滅しており、地面から7、80センチほどの高さにあって、まるで映画のように絶えず映像が変化していました。画面は自由に拡大縮小ができ、とてもリアルで、あまりに整然としているため、本物の光景を見ているような錯覚さえ覚えました。しかし計器らしきものは一切見当たりませんでした。地球の宇宙船や飛行機にあるような制御パネルもなく、これまでに宇宙人の船に乗った人々の体験談では、船内に多くの計器があると語られていたのを思い出しました。ですが、私が見た光景は全く異なり、立体映像が彼らの計器として機能していることが後に分かりました。この映像を通じて宇宙船の操作が行われていたのです。部屋の中には表情のない4人の人影がいました。彼らの体は無数の小さな虫が集まっているかのようにかすかに震えていて、まるでロボットのように見えました。そのうちの2人が近づいてきて、私のシャツとパンツを脱がせました。それ以降、私は彼らの惑星では裸のまま過ごすことになり、家に戻るまでずっとその状態が続きました。下を見ると腰の周りに白い霧のようなものが漂っていて、恥ずかしさは少し和らぎましたが、下半身に触れると確かに裸の感触がありました。この不思議な人々はやはり宇宙人であり、この円形の部屋こそが私が家の近くで見た UFO の内部なのだと思いました。外から見た時はそれほど大きくなかったのに、内部は驚くほど広々としていたのです。私は彼らに招かれたのか、それとも誘拐されたのか分からず、このまま家に戻れないのではないか、永遠に帰れないのではないかという不安が胸をよぎりました。恐怖と不安に襲われ、心の中で苦しんでいました。すぐに私の予想は確信に変わり、4人のロボットが部屋に入ってくると、続いて表情のある3人の本物の宇宙人が現れました。明らかに女性1人、男性2人で、特にその女性は私が家の外で見た人物と瓜二つだったため、同じ人物だと思いました。彼女を見た瞬間、裸でいることを意識して自分の体を見下ろすと、腰の周りに白い霧状のイメージが漂っているのを見て少し安心しました。宇宙船の内部には明るい光が差し込み、彼女をより鮮明に見ることができました。彼女は体にぴったりと密着したボディースーツを着ており、まるで服と肌が一体化しているようでした。彼女の体は骨や筋肉の存在を感じさせず、流線形で非常に滑らかで、イルカのような丸みを帯びた美しいボディーラインを持っています。後ろから見ると広いヒップをしており、正面からは下半身にぽっこりとした部分が見られましたが、それが何かは分かりませんでした。彼女の足の間には
8から9センチほどの隙間があり、地球の女性が立っている時のように足がくっついている感じではありません。3人の宇宙人は全員身長がほぼ同じで、肉眼では区別がつかないほどでした。彼らもまた体にぴったりした連隊服を身につけていました。その中の男性の一人は女性と同じように大きな目、大きなまぶた、小さな口、小さな鼻、小さな顎、そして薄く尖った大きな耳を持ち、肌は柔らかくてきめ細かいものでした。ただし彼の体は女性のように膨らんでおらず、豊かな感じはありません。また足の間には女性のような円柱形のぽっこりとしたものはなく、ヒップも広くありませんでした。彼女の髪は頭にぴったり密着していて、まるで黒いゴムのように光沢を放っていました。3人の宇宙人は一目見ただけで地球人とは明らかに違っていました。中でも一人は体が小柄で幼稚園の子供のように見え、どこかアニメキャラクターのような愛らしい印象を受けました。彼らの体は非常に精巧で、まるで精密に作られた人形か柔らかなゴムで作られた模型のようで、肌は傷一つなく滑らかでシワも全くありませんでした。その男性の宇宙人の一人が私の前に歩み寄り、右手で胸を押さえる仕草をしました。どうやらそれが彼らの挨拶のようで、地球人が握手をするような感覚なのでしょう。彼は何かを話し始めましたが、声はぼんやりと聞こえ、一語一語はっきり発音するのではなく、まるで無有描写のつぶやきや赤ちゃんの喃語のように息を使って話しているようでした。その声は非常に柔らかく、幼い子供の声に似ていました。後に分かったことですが、彼らは体外から直接酸素を取り入れることができるため、肺を使う必要がなく、肺の機能が退化しているのだそうです。そのため声帯の機能も退化しており、音声が少しぼやけた印象になっているとのことでした。彼らは人工的な情報スキャン技術と周波数切り替え技術を使って円滑にコミュニケーションを取ることができます。彼らの周波数切り替え技術はバーチャルな翻訳ツールのようなもので、彼らの言語を私たちの中国語に翻訳して音声として耳に届けることができるだけでなく、時には意識を通じて直接メッセージを伝えたり、私の脳内に映像を映し出すこともできるようでした。この翻訳仮想ツールは見たり触れたりすることはできませんが、非常に優秀で、私と彼らとのコミュニケーションに全く障害がありませんでした。実際、高祖出身の人と話すよりも、彼らとのやり取りの方がずっとスムーズに感じられるほどです。さらに驚いたのは、彼らが私たちの中国語の口語表現を多く習得しており、俗語や方言まで理解していることです。これは多くの人にとって信じがたいかもしれません。彼らは呼吸を利用して挨拶を行いますが、それはコミュニケーションを始めるための起動に過ぎず、実際の会話の内容は全て人工的な情報スキャン周波数切り替えシステムに委ねられているのです。言ってみれば、彼らの呼吸や話す機能は外部システムによって補われているということになります。私が彼らの言葉を理解できなくても、耳元に男性の標準的な声がすぐに聞こえてきて、会話が自動的に通訳されました。内容はうろ覚えですが、彼の最初の言葉は、私は何々ですという自己紹介だったと思います。その後、彼らが互いにノートン、スダールと呼ぶのをよく耳にするようになりました。また、彼らは自分たちの惑星をゴック星と呼んでいましたが、これは単なる発音で、ゴック、グゲなど微妙に異なる表現も使われていました。私も彼らに彼らの惑星の名前や宇宙での位置を尋ねましたが、教えてもらうことはできませんでした。そして心に直接、私たちがあなたを無理やり連れてきたのではなく、あなたが自らここに来ることを望んだのですと声が聞こえてきました。私は口に出さずにただ本能的にうんと返事をしました。生物学者と名乗ったノートンが話し終えると、彼は後ろに下がり、もう一人の男性が前に進みました。見た目はノートンと似ていますが、彼はひょうきんな笑顔を浮かべていて、どこか親しみやすい雰囲気がありました。彼も一歩前に進み、右手を胸に当てて挨拶をしました。すると私の耳にはまた男性の標準的な声が現れ、私は何々だよと自己紹介が聞こえてきました。後に
彼がスダールと呼ばれているのを何度か耳にしましたが、時折全く異なる名前で呼ばれることもありました。最後に女性が一歩前に進み、右手を胸に当てて一言話しかけました。するとすぐに甘く柔らかな女性の声が耳に届き、私はミーリですと名乗りました。その後、他の宇宙人たちも彼女をミーリと呼んでいましたが、時々異なる名前を使って呼ぶこともありました。彼女は私たちの惑星へようこそと柔らかく、幼い子供のような響きがありながらもはっきりと女性らしい声で言いました。これが彼らなりの歓迎の挨拶のようでした。複数の場面で彼らの声の質には違いがほとんどないことに気づきました。女性同士はほとんど同じ調子で話すため、声で人を区別するのを非常に難しくしていました。男性同士の声には少しの違いがあるものの、地球人ほど明確には異ならないようでした。彼らは非常に文明的な異星人であり、私を傷つけたり残虐な方法で扱うことはないだろうと思うと、緊張が少し和らぎました。生物学者ノートンが手を動かして周りに何かを指示すると、空間に立体的な仮想画像が現れました。彼はそれを指しながら説明を始めました。言葉は直接は理解できませんでしたが、耳元には翻訳機のような声が現れ、時には声ではなく頭の中に直接意識が浮かび上がるような感覚がありました。あなたは長年にわたって私たちが観察してきた対象です。子供の頃にも何度か私たちの宇宙船に連れてこられました。あなたの名前は張小善ですね。周りの人たちはチェンシュンと呼んでいるようですねと翻訳された声が言いました。そう呼ぶ人もいますが、大半の人は善と呼びますと私は答えました。彼らが私の名前を知っていることに驚きましたが、ふともしかして私の先生を通じて知ったのかと思い当たりました。では簡単に善とお呼びしましょうと彼は続けました。私たちはあなたを招待してこの惑星で2つの重要な実験にご協力いただくつもりです。我々にとって有益な情報を得ることを期待しています。どんな実験ですかと私は興味津々で尋ねました。あなたの脳を研究し必要な情報を見つけることを期待していますとノートンが答えました。脳ですか？頭を切り開くということですか？と思わず緊張して声を上げてしまいました。すると物理学者のスダールがすぐにはははと笑い始めました。その笑い方は地球人と全く同じで、彼の上半身が揺れながら耳元に君たち愚かな地球人は本当に原始的だなと翻訳された言葉が聞こえてきました。彼の笑いを見て私はその仕草や表情が地球人と同じだと感じました。もしかすると彼らはどこか地球の片隅から来た小柄な人々で、特別な衣装やタイトなゴムのスーツを着て何か目的があって私を騙しているのではないかと思いました。私を連れて行こうとしている場所にはきっと何か秘密があるのかもしれません。しかし私に一体どんな価値があるのでしょう。彼らが興味を持つものなどあるのでしょうか。とはいえ彼女ミーリと呼ばれる女性の異常に細いウエストを思い出すと、そんな体型は地球の人間にはいません。地球人には立体的な仮想映像技術もありません。そう考えると再び不安がこみ上げ、家に戻れなくなるかもしれないという恐れが現実味を帯びてきました。家族と永久に離れる可能性もあると考えると、まだ地球にいるという希望が一層切なく感じられました。その時ノートンが大丈夫ですよと私を慰めました。私たちは人工フィールドスキャン技術を使ってあなたの脳を調べます。この人工フィールドはこの宇宙に偏在する無形のエネルギーの場を発することができ、あなたの脳の奥深くにまでアクセスしてもあなたには何の影響もありません。地球には他にもたくさんの人がいるのに、どうして私の脳が特別なのでしょうか。なぜ私だけが選ばれたのですかと私はまだ理由が理解できずにいました。そう思った瞬間、生物学者ノートンが私の考えを見透かしたように説明を始めました。あなたが子供の頃、畑でガチョウを世話している時に非常に高度な文明を持つ異星人種と出会ったのです。彼らの技術は私たちをはるかに凌駕しています。文明の進歩を時間で表すならば、私たちは万年レベルに位置していますが、地球のあなた方はせいぜい1000年のレベルに過ぎません。しかしその異星人たちの文明は100万年あるいは数億年レベルに達している可能性があるのです。
彼らの技術は私たちの理解を超えています。そしてあなたの脳にはその高度文明を持つ異星人の意識の一部がすでに宿っています。そのため彼らの記憶の断片があなたの脳に残されているのです。私たちはその記憶をスキャンして記録しようとしています。彼らの宇宙観や価値観が私たちと異なる部分があるかもしれません。もちろん得られるものがない可能性もありますが、私たちは何か重要な手がかりを得られることを期待しています。ノートンの話を聞きながら、私は幼い頃の記憶がふっとよみがえりました。確かに7歳か8歳の頃、一人でガチョウを放すために砂地に立っていた記憶がありました。具体的に私の脳をどうするのですかと私はノートンに尋ねました。遠隔で非接触の方法であなたの脳をスキャンします。人工フィールドスキャン技術を使用しますので、私たちの指示に従って実験に協力するだけで十分です。あなたが特別な行動をとる必要はありませんとノートンは答えました。さらに彼は続けました。私たちはあなたを多くの場所へ案内し、地球では得られない素晴らしい知識や経験を提供します。これによってあなたの人生が豊かになるでしょう。そして地球に戻った時、これらの経験はあなたの運命を大きく変え、地球上で有名人や富豪になる可能性もあります。あなたは地球の未来において重要な役割を果たし、多くの人々に崇拝されるでしょう。地球の歴史においてあなたの名前は長く記憶され続けるはずです。なぜならあなたは地球で時間の本質を最初に知る人物となるからです。宇宙には高度に発展した文明を持つ星がたくさんあります。どの星においても時間の本質を最初に理解する者は全ての科学者の中で真の王者とされ、まるで神のように崇拝される存在になるのです。そしてその名は文明が続く限り決して忘れられることはありません。なぜこれが重要なのかというと、時間の本質は宇宙における最も革新的な秘密であり、それを解明することは星全体に計り知れない変革をもたらす可能性があるからです。どんな科学的発見とも比較にならないほどの重大な意義があるのです。もうすぐ私たちは時間の本質についてあなたに教えます。それは私たちからの知識の伝達であって、あなた自身の思考による発見ではありません。しかし地球上で最初に真の時間の秘密を知る人物となることに変わりはありません。地球の人々はあなたがどうやって時間の秘密を得たかには興味を持たないかもしれません。将来ただ運が良かっただけで地球で神のように扱われる存在になるかもしれません。生物学者たちは将来の私の発展について話していましたが、正直なところ私は少しも喜びを感じませんでした。私の夢はただ優しく美しい小柄な妻を迎え、故郷に広い庭のある家を建てて穏やかに暮らすことだったからです。宇宙や時間の秘密、国家や地球人の運命などは私には全く関係のないもので、そんなことを考えたこともありません。脳をスキャンすると聞いた時、再び緊張が走りました。すると彼らはすぐに私の不安を察したようで、物理学者スダールがそっと近づき、問題ない、技術は完全だから安全だよと微笑みかけてくれました。少し神秘的な表情を浮かべながら、スダールが私の脳内に次のようなメッセージを伝えました。この短い青函旅行の間に善に美しいガールフレンドを用意してあげようと彼が冗談めかして言うと、視線をミーリに向けました。その瞬間、ミーリは首をかしげ、少し傲慢な表情を見せていました。今回は別の実験もお願いしたいのですとノートンが続けました。私たちはあなたに異なる女性と性愛実験を行ってもらい、その際の脳の意識、さまざまな感覚、体の動きや生理的反応を同時に記録し、情報をデータ化します。それらの数値は私たちにとって非常に重要で貴重な資源ともなります。性活動が数値化されることで交換可能な商品として利用できるのです。おそらくあなたたち地球人には理解しがたいかもしれませんが、子供の頃に何度かあなたを宇宙船に連れて行きましたが、私たちの星には連れて行きませんでした。それはあなたの体がまだ成熟しておらず、性意識が形成されていなかったからです。しかし今のあなたの体と性能力は最も強い段階にあります。我々の星系には実際には複数の星があって、主星を中心に多くの惑星や衛星が存在するんだ。
地球が太陽系に属しているのと同じようにこの星系もそうなってるとスダールが説明を加えました。主星の周りには数十の星があって人々がそれぞれの星で暮らしている。異なる星にはさまざまな外見の女性たちが住んでてその見た目は驚くほど多様なんだ。ゼンはいずれ彼女たちと出会うことになるだろうね。そして地球の女性に外見が似ている人種を選んでゼンと性愛関係を持つように手配する。外見の違いが大きすぎる場合実験がうまくいかない可能性があるからね。例えば地球上の男性が母豚や母牛に少し性的欲求を抱くことがあるのは母豚や母牛の体に地球の女性の体に似た部分があるからだ。つまり類似した性器官を持っているからだ。でもエビや昆虫に対しては一切性的な興奮を覚えないだろう。ミーリのような美しい女性と関係を持てるならきっと楽しいだろうと私は一瞬そんな考えがよぎりましたが、しかし同時にこのスダールの言葉に少し不安を感じました。私をこれらの動物と性的関係を持たせることを強制するのではないかと。もしかしたら彼らは変態的な性癖を持っているのかもしれない。きっと彼らは私の意思にはお構いなしで計画を進めようとするのではないかという不安も感じました。その時かすかに震えている2人の人影が私の前に歩み寄ってきました。おそらくロボットだと思われる彼らの片方の手には立体的な仮想画面があり、その画面には私の家が映し出されていました。もう片方の手に表示された立体画面には瓶の中で地球人の死体が泡立っているような不気味な映像が浮かんでいます。そのうちの一人が冷静な声で私に言いました。これから実験が終わるまで静かに従い私たちの指示に完全に従うこと。そうすれば無傷であなたを家に送り返しますと言い終わると、そのロボットは私の家の映像を近づけて見せました。もう一人のロボットが言いました。反抗したり指示に従わずに独自の行動をとるならばあなたはこのような状態になると。そしてそのロボットは瓶の中で地球人の死体が泡立っている立体映像を私の目の前にぐっと近づけました。その光景を目にして私はゾッとし心臓が激しく跳ね上がりました。緊張が一気に高まり彼らに対して抱いていた良い印象が一瞬で崩れ去りました。もしかすると彼らは悪意を持っているのかもしれない。今回は運が悪かったのかもしれない。そう考えると恐怖が一層強まっていきました。強烈な不安と恐怖に襲われましたが少しして冷静さを取り戻し自分に言い聞かせました。彼らが私をここに連れてきたのは2つの実験を行うためであり、体には触れずに脳をスキャンするだけで危害は加えないだろうと。彼らが求める数字とは彼らの惑星の異なる種類の女性と関係を持つことで得られるデータのことなのだろうか。その過程で自分が苦しむことはないのだろうか。それに私は今恋人もいなければ性体験もなく性的に満たされていない状態だ。この状況がどう影響するのか不安がよぎりました。あなたたちの星は宇宙のどこにあるのですか？銀河系内ですか？地球からどれぐらい離れているのでしょうか？と私は尋ねました。その質問にはお答えできません。私たちの習慣に従ってもらいますとノートンは冷静に返しました。私はあなたたちの星にどれぐらい滞在することになるのですか？地球の時間でおおよそ1ヶ月ですと彼は答えました。そんなに長く家を空けたら家族がとても心配します。心配いりません。私たちの星での時間の流れは異なります。あなたが星を訪れる時間や宇宙船での往復を合わせても地球での経過時間は一夜を超えることはありません。ご家族も誰もあなたが星を訪れていたことに気づかないでしょう。ノートンの説明に半信半疑で尋ねました。本当にそんなことができるのですか？時間を逆行させることも可能なんですか？時間の逆行はできません。時間の経過の速度を変えることは可能ですが、それが逆行を意味するわけではありません。時間の流れの速さは場所によって異なることがありますが、それも比較によって意味を持ちます。同じ場所内で時間を比較することには意味がありません。例えば物体のサイズも他の物体と比較して初めて意味を持つように、時間も異なる場所での経過を比較することでその速度が意味を持つのです。ノートンは辛抱強く説明を続けました。私たちは人工的なエネルギーフィールドを使って特定の空間にエネルギーを充満させることで時間の進行速度を変更できます。
これを時間の勾配と呼んでいます。例えばある場所の時間の流れを他の場所よりも遅くしたり逆に早めたりすることが可能です。ただし同じ空間内での時間の速度の違いは存在しないため、時間の逆行も実現できません。時間の逆行をするには同じ空間場所でのイベントが逆戻りする必要があるからです。彼の説明は非常に詳細でしたが、私にはまだ理解が追いつかず頭の中が混乱しました。その時物理学者のスダールが補足しました。特定の空間領域内で瞬間的な時間逆行現象を再現することは可能だけど、それはある出来事を一瞬で以前の状態に戻して再開させる程度だ。完全で段階的な時間逆行はまだ実現できていないと言われ、私の理解はますます遠のいていきました。他に質問はありますかとノートンが私の目を見つめながら尋ねました。その瞬間私の耳には今宇宙船を動かしますという声が聞こえました。ノートンが空中に手をかざすと白く細かい煙のようなものが現れ、やがてそれは立体映像に変わりました。映像には私には理解できない文字が点滅しています。ノートンがそれを指で操作すると耳元からクリアな標準語の甘い女性の声が聞こえてきました。突然体がふわりと軽くなった感覚がありました。私は直感でこの機体が彼らの惑星に向かって飛んでいるのだと気づきました。